Meshtabi. This program is brought to you by Babo and Green. Konkai no Meshtabi wa. Gachi de Mata Tabathai. Saikawa ba Farano Kaiwai 12 des. Let's get it started. 1. BA. Between the bread. BA といえば BTB。我々がグルメバーガーにハマるきっかけになったお店ですね。これを知ってしまってからレドとか食べなくなっちゃったね。確かにソース、バンズ、シャッキシャキのフレッシュレタス、どれをとっても言うことなしだね。ソースも美味しいよね。ブラックペッパーがアクセントになってさ。この自然いっぱいのテラスで食べるのがまたたまらんね。ノースフェイスのショップなんかも隣にあってね、いちいちおしゃれな感じ。食後に出川プルプルもチャレンジしてね。2. Asahi Kawa. Tsuruya. ザ・旭川ラーメンのお店。シンプル is the best とはこのことですね。加藤麺、旭川ラーメンを語る上では外せないお店だよね。でも意外に誰も教えてくれなかったんだよね。確かに青葉三等価とかはよく聞くけど、教えたくないお店なのかしらね。醤油はもちろん美味しいんだけど、ここの味噌ラーメンがどこか懐かしい。昔の札幌味噌ラーメンを思い出させて昔の札幌味噌ラーメンを思い出させてくれるんです。今みたいに甘ったるくないもんね。醤油もあっさりで飲み干せる。グリーンがスープ会員する数少ないお店だよね。はい。 3. Farano. Farano Deres. 富良野の山麓にあるガーデンテラスが素敵なお店。ドゥブルフロマージュで有名なスイーツおじさんにはたまらないパティスリーです。富良野に来たら必ず立ち寄ってしまいますね。このメロンタルトにロックオンです。地元上田オーチャード産のオーガニックメロンしか使わないこだわりを感じる一品ですね。毎年夏の大人気商品になるのもわかります。見た目もインパクタブルだけども味もいいね。これさっぱりしとる。ルタオにもレシピを提供しているこのドゥブドゥフロマージュはここフラノデリスのオリジナル。やっぱりここのが美味しいわ。ドゥブルフロマージュとフラノプリンとドリンクセットで1000円。これで決まりだね。だね。 4. Asahi Kawa. Onoki. 大正11年創業の小野木さん。もともとは養鶏を営んでいたそうよ。で今年で100年、すんごいな。趣のある佇まいが素敵なお店です。日本人初のノーベル賞を受賞した湯川秀樹が来店したという、なんだかすごいお店ですね。あの物理学賞の。知ってんの？まさかよ、知ったかぶりなの。この鳥が唐揚げというか鳥天というべきか。見た感じ鳥天っぽいよね。骨ごとぶつ切りで下味なし、衣にも味はなく塩で食べる初めて食べる感じの唐揚げ。この鳥美味しいでしょ的な。サクカリの衣で美味しいよね。お肉がジューシーでプリンとしてる。これは他にない一品ですね。ザンギより私これ好きよ。そうだね、これぞ唯一無二。デザートとコーヒー付きでこのプライス安いっしょ。これは名定食よね。 5. Asahi Kawa. Imoya Eikichi. 店名通り矢沢ファンにも大人気の焼き芋専門店。かれこれ30年は経ってるんだって。ってことは先駆者じゃんか。てか逆に30年前からこれってすごすぎ。ね、今でこそ日本中にこの手のお芋屋さんいっぱいあるけど、30年前言うたら火付け役じゃん。吉ある。今は前オーナーの知人のご夫婦が引き継いでいるんだって。なるほどね。それにしても今までの焼き芋の観念がぶっ飛んだよね。このさつまいもは茨城県産の1ヶ月熟成の紅はるか旭勘十郎っていう品種で、これをさらに店内で1ヶ月熟成させるんだって。そんなに？肉の熟成は知ってるけど今まで熟成するのか。びっくりだぜ。熟成の間矢沢聞かせてんのかな。聞かせてねえのかな。時間よ止まれってか、初めて矢沢永吉歌いました。まさかとは思ったけど矢沢だった？新物だから甘みが少ないかもって言ってたけど、やばいくらいの甘さだったよね。蜜が飛び出ちゃってる。出ちゃった。6. Asahi Kawa. Tachiya. 旭川駅から歩いて10分ほどのフラリート内にあります。我々が大好きな八屋五条創業店さん。
焦がしラードと魚介豚骨が癖になる。癖かなり強めのラーメン。好き嫌いがはっきり分かれるかもしれないね。確かにね。個性が強いからそれが我々を虜にするんだけどね。一口目、はてなってなるけど、気づけば箸が止まらない。スープも飲まさる系の不思議な感覚。見た目とは裏腹にあっさりしてるからね。ここは醤油が有名だけど、おじさん的には塩も外せないんだよね。特に二日酔いの夕方食う塩がうまいんじゃ。7. Asahi Kawa. Bellows Field Beach. 店名のベローズフィールドビーチはハワイに実際にある超綺麗なビーチの名前で、アメリカ空軍の敷地内にあるため、本来では軍関係者以外立ち入り禁止エリアだって、金曜日の昼間と週末、祝日のみ一般開放されるビーチなんですって。へえ、行ってみたいね、ワイハー。8時間の飛行機がおじさんにはちょいときついんだよね。きついわね。8時間エコノミーはビジネスでお願いしやす。お一人様33万1000円からでございます。やっぱりパンケーキで我慢しとくわ。おじさんはクリームブリュレパンケーキをチョイス。ブリュレ好きだね。私はマカダミアナッツパンケーキ。かなりボリューミーに見えるけど、クリームが軽いの。これでもかって。ナッツもアメリカンで好き。おじさんのもベリーがこれでもかって酸味がアクセントでいくらでも食べれちゃう感じ。旭川スイーツレパートリー少ないわよね。そういえばそうだよね。ジンギスカンとラーメンばっか食ってるもんな、旭川じゃ。また探しに行かなきゃね。んだ。8. Asahi Kawa. Stanza Kitchen. 東旭川にあります。こちらスサンタキッチンさん。スリランカ人オーナーと奥さんで切り盛りしているアットホームなお店。ここはスリランカカレーの美味しさに初めて出会った店ですね。山麓のマスターに勧められてきたんだよね。大根のカレーってね。初めて食べた時は衝撃だったよ。大根とココナッツがこんな風に調和しちゃうのってね。私も初めて聞いた時、大根って。でも食べて納得。一度騙されたと思ってチャレンジしてほしいメニューだね。メニューが2種盛りと3種盛りだったかな。いろいろ選べるから飽きが来ないのも嬉しいね。私はスパイスの効いたエビカレーと大根カレーを徐々に混ぜ混ぜするのが好きなんだよね。そういえば猫いなかった？いなかった。俺家出しちゃったんかな。猫がいるかもしれないので苦手な方はご用心。9. Asahi Kawa. Gin Neko. 新子焼きで有名な銀猫さん。昭和25年創業と歴史のあるお店です。素通りは許しませんぞとかって看板に書いてあってね。寄ろうと思ってても混んでてなかなか入れないけどね。新子焼きもそうだけど風情を楽しむ店って感じ。カウンターの昭和感半端ないっす。もう映画のセットみたいだよね。昭和40年サイズの感じ。まだちっちゃかった日本人用のお店って感じでね。おじさんは今回豚レバーにやられちゃいましたね。レバー苦手なんだけどこれはうまかった。美味しかったね。ところでさ、なんで新子焼きっていうか知ってる？知らない。戦後旭川で若鶏の半身焼きが誕生したんだけど、名前をつけようってことになり、魚の子肌は出世王と言われ、成長とともに4回名前を変えるんだけど、一番小さい頃は新子って呼ばれて、これが高級で美味しいと評判。片や料理の世界でも若い新人を新子って呼ぶことから、若鶏を焼いたのは新子焼き、親鶏を焼いたのは山賊焼きって呼び分ければいいんでないかいってなったんじゃ。ぼやよい子なねんねしな。そういえば太陽に吠えられるの、新子っていたよね。関根恵子だったかな。関根石原裕次郎がよく新子弥生町で殺人だ。知らない。新子当たってくれ。いや新子当たらねえ。新子は違うんじゃないか。ジーパンの恋人役じゃん確か。知らない。古すぎだって。花はじめの娘役でね。10. BA. Junpei. BA の唐岸の住宅街初めて来た時は衝撃的でしたね。ねえ、びっくりだわ。開店1時間前から行列って催眠レベルよね。
だ。夏場のビエフラノはすんごい人気だね。でもエビフライだよ。そうそう。そりゃエビフライは美味しいけど、エビフライでこんな並ぶって思うよね。マジ半信半疑だったよね。したっけあれ、なんだこりゃってね。なんなのかしらね。今まで食べたことのない食感。揚げ物なのにふわっとしてんのね。不思議だよね。どうやってるのかが想像ができない。生パン粉が生っぽいまま上がってる感じでね。全く不思議ちゃんエビフライです。エビジャンキーな私のためにあるようなお店、来年も行こうね。ジュンドッグってライスエビドッグ、エビフライおにぎりドッグみたいなのも名物なのでチャレンジしてみて。11. Asahikawa. Daikokuya. 我々のホームですね、ここは。ジンギスカンは大黒屋と決めています。旭川に来てここをスルーすることはないわね。っていうか旭川に来る目的は大概大黒屋かラーメン屋でしょう。まあ確かにそうね。昔おじさんあんまりにも美味しかったから張り込みしたことあるんですよね、実は。何それ、聞いてない。初めて大黒屋来た時、まだ古い煙黙々の本店あった時ね、あまりにも美味しかったから営業前の店の前に張り込んで肉の納入業者のトラック尾行したんさ。ちょっと何者？スパイ？探偵？浮気調査みたいだね。でね、調べたらいろんなことが分かって、それでますます大黒屋さんが好きになったんだよね。ほんとあとどうかしてるわよね。で、大黒屋さんの美味しさの秘訣分かったの？はっきりとは分からないんだけど、使ってる肉はね、他の店と大差ないんさ。美味しさの秘訣はどうやら肉の扱い、切り方、保存方法によるところが大きいようなんだよね。もう一つは火力。なるほど。それであんた火力にうるさいのね。大黒屋さんはいつも超強火なんだよね。確かに。すっごい煙上がるもんね。あれが美味しさの大事な要素であることは間違いないね。それだけ？仕入れた肉をどう扱ってるまでかはわからないんだけども、使う分しかスライスしないってのは当然って感じかな。ただの食べ歩き好きのおじさんの域超えてるわよね。ストーカーみたい。美味しいものはストーキングっしょ。そういえばグアムのホットドッグもストーキング状態だったよね。あれうまかったね。あのソーセージ大黒屋の鉄板で焼きたいね。うわ、うまそう。12. Asahikawa. Aoba. 旭川といえば青葉。ザ旭川醤油。私が大好きな醤油ラーメンでございます。母さんがほわっとすんだよね。しょっぱかったら言ってくださいねってね。似てね。似てない。これですよ。旭川の巨匠青葉の母さんがこのスタンス。これ大事だと思うんです。しょっぱかったら薄めますよ。これ別に簡単なことだと思うさ。スープ足すだけだからね。まあそうよね。これは札幌のラーメン屋でもやってほしいですね。全国的に見てしょっぱいラーメンが多いのよね、札幌は。さ、やっぱ蕎麦湯が必要だよね。出た。蕎麦屋には蕎麦湯があるのになぜラーメン屋にはラーメン湯がないってやつね。そうさ。特に札幌のラーメンは濃ゆいからね。ポットにスープ入れて置いといてくれりゃいいのにね。ああ、なんならお湯でもいいさ。そしたらヌープ。ヌープそしたらヌープ。ヌープってそしたらスープ飲み干せるかもね。何んだ。Jakai no Meshitabi wa. Gachi de Mata Tabathai. Hotaru Yoichi Kaiwai des. Otanoshimini. See you soon. 小さい頃住んでた向かい側にね、自衛隊があって、駐屯地があって、で、今みたいな、金網のフェンスとかじゃなくて、丸太にバラ線張ってるみたいなフェンスだったのよ。昭和40年ぐらいの、40年代ぐらいの感じですかね。なんかわかる気がする。で、いつも、ある時ね、そのバラ線をくぐり抜けて、自衛隊の中に侵入して遊んでたのよ。なんか5、6歳の頃だったと思うんだけどね。そしたらね、夢中になって遊んでるうちに気づいたら自衛隊さんたちが後ろに立っててね。怖っ。で、まあ自衛隊さんはね、ふざけたと思うんだけど、ライフルを突きつけられたんさ。
小沢をね、すっげえテレビで見るやつだ、かっけえとかって思ってたんだけど、友達がマジでビビっちゃって、泣き叫んでちびっちゃって、あらららららら。あ、マジビビると本当にちびっちゃうんだっていうのはその時に学んだんだよね。いや、かわいい。かわいいし、正常な反応ですね。お友達命の危機を感じた瞬間だった。いや、ビビったとは思うけど、うわーっていう。まさか打ちはしないだろうっていう。ああ、そっかそっか。最近は年のせいかビビらなくてもちょいちょいちびっちゃうけどね。困ったもんだ。それは、頻尿です。頻尿ではないんですよ。あれなんていうの？まっちゃんも言ってたじゃん。座るたびにちょっと漏れる。はいはいはい。なんかわかる。なるほど。チラッとね。きっと漏れてしまうことと男としての威厳のバランスを取るためにはね、鍛えてんだよね。あれじゃない？鍛えれば止められると思ったんじゃない？そうかもね。でも止まってないっぽいよね。どうだろう。ハムちゃんは漏れてないっぽいね。たとえ漏れてても言わんだろうね。言ったらぶっ殺されそう。お互い年取りましたね。年には勝てませんね。はい。